東公園は福井県福井市都島にある公園。東公園グラウンドも併設されている。公園、グラウンドになる前は福井市野球場があった。福井市野球場跡地に開園された。公園は遊具などが設置され、グラウンドは少年野球、ソフトボール一面、グラウンドゴルフなどが可能。東公園の遊具福井市野球場は、 福井県福井市と島二丁目に存在していた野球場。現在は解体され、跡地は公園として活用されている。1963年春工、2008年閉場。崩壊の危険性があるため2008年度中に解体。福井市中心部阿蘇和川堤防近くにあり、福井駅からも近い球場であった。もともとは福井市半学校があったが戦災で消失し、 跡地に木造で野球場が建てられたのが始まり、その後1963年頃に鉄筋コンクリート作りに建て替えられた。旧称である福井市営球場という呼称が一般的であった。他には福井市球場、福井市営野球場という表記もある。過去にはプロ野球などの観戦試合が行われたことがある。長らく 福井市野球の中心地として、また、市民球場として愛されてきたが、老朽化及び移設により惜しまれつつ平常。グラウンドの大きさなどの設備不備、施設の老朽化により、新設、移転が議論されていた。駐車場を含めた用地の大きさ不足、一見アクセスは良いが、当地の主な移動手段として、自家用車が使われていることなどから、郊外への機能移転となった。 老朽化が激しく崩壊の可能性があったにことより、急遽閉鎖が決定された。2008年6月、福井市スポーツ公園や球場の会場に伴い閉鎖、その後解体された。昔ながらの地方球場で、簡易的なコンクリート作りだった。東公園の最寄り駅東公園の最寄りバス停近くの通り。ありがとうございます。